はい、皆さんこんばんは、こんにちは、おはようございます。洗面器です。今日もね、宅飲みの準備が整いましたので、早速宅飲みやっていきたいと思います。今日はね、お魚ホッケね、島ホッケ焼きました。島ホッケ焼きって言えばいいのかな、うんね。それとあとベビーホタテの酢の物作りました。で、あとかぼちゃはね、これ買ってきたかぼちゃですね、スーパーのお惣菜のかぼちゃ、これも安かったんでね、買ってきました。今日はね、これで軽くね、また宅飲みやっていきたいと思います。じゃあ飲み物は先にこれミニゴロね、よいしょ、ミニゴロをこれをよいしょグラスにね、先に注いどいて、でウィルキンソンさんの炭酸、ウィルキンソンさんの炭酸、よいしょ、おお、これにポッカレモンね、ポッカレモン、よいしょ、ポッカレモンでレモンハイ作ってね、これでまずはスタートしたいと思います。よいしょ、今日のシュワシュワはこんな感じですね、こんな感じでレモンハイ。では今日もね、皆さん一日お疲れ様でした。でね、お先に失礼していただきたいと思います。ではシュワシュワで乾杯、いただきます。はい、ではね、まずは島ホッケね、島ホッケ焼き、こちらですね、開き島ホッケ大ね、398円、税込み430円が半額のね199円、税込みでも215円ですよ。ちょっとね、ロシア産で申し訳ないですけど、半額だったんでつい買ってきちゃいましたね。結構油もほらこんな感じで油も乗ってますよ、ほらね。では早速食べていきたいと思います。おお、わあ、すごい油乗ってるな。ちょっと骨が、手でね失礼しますね、よいしょ、手じゃないと、もうお箸でちまちまなんて取ってたら火くれちゃうんで、よいしょ、ここも骨入ってるな、よいしょ、こんな感じかな。ちょっとね、ちゃんと手きれいに拭いて、ちょっと見切れてる？これで見えるかな。だから大根おろしね、やっぱホッケには大根おろしね。ああ、ホッケには大根おろしとお醤油、ちょっと多めにね、大根おろしから水分出るんで味薄くなっちゃうんでね。おお、これでいただきたいと思います。うわー、やばいやばい、お醤油がこぼれそう。あ、結構まだ骨あるな、よっ、あー、見切れてた。こんな感じですね、ホッケ。じゃあ、いただきます。うん、うまっ。うん、うん、うん。
止まんない、おいしい、うんうんうん、やば、醤油がこぼれる、うん、あ、ホッケはやっぱ美味しい。ホッケにね、レモンハイね。では、おかわりを作っといて、あ、これにするかな。森の風香るウイスキーあるんで、ハイボールにしようか。よいしょ。ウイスキーね。よいしょ。じゃあウィルキンソンさんの炭酸。ちょっと入れるか、ちょっとあんまり濃いとすぐ酔っ払っちゃうんで、よいしょ。じゃあ次はどうしよう、あ、サラダいくか。では野菜サラダね、野菜サラダ昨日の残り半分ですね。でリキンさんの癖になるうま塩のドレッシングね。これとあとエバラさんのおろしのタレ、よいしょ、これでいただきていきたいと思います。よっ、トマトからね、トマトからいただきます。うん、コーンの甘い感じが、甘みがいいですよね。よっ、わあ、いただきます。わあ、口に入るかな。うん、うん、ハイボール、じゃあ次はちょっと七味ね、七味かけて、よいしょ、ベビーホタテの酢味噌和え。これ酢味噌もね、自分で作った酢味噌ですね。お味噌とお酢とみりんとあと甘味料に、からし入れて混ぜてね。で、ベビーホタテは一回湯通ししてね、うん、でネギを散らして混ぜてって感じですね、うん、これがいいかな、貝柱、こんな感じのベビーホタテね、いただきます。うん、うん、お酢とからしがいい感じ、からしがピリッと効いてる、うん、うんうんうん、おいしい、日本酒ね、桃川さんのねぶたっていうね、日本酒ですね。これ青森県上北郡奥入瀬町の桃川株式会社さんね、青森県奥入瀬町の地酒ねぶた、桃川ねぶたね、淡麗純米酒ですね、うん、
よいしょ。では酢味噌あえにね合わせていただきます。さっぱりする、やっぱ淡麗って感じなんでね、夏にいい感じ、さっぱりする、さらっと飲める、すごくいい。ではじゃあかぼちゃね、これもちょっと安かったんで、20% オフぐらいだったのかな、160円ぐらいですね、これで。まあ、自分で作ればもっと安いんでしょうけどもね、かぼちゃ安いんで。でもね、いっぱい作ってもね、食べきれないしね。作ったことないし、かぼちゃの煮物って。いつもね、母がよく作って食べてて、もらって食べたりしてたんですけど、自分で作ったことなくて。で、ちょっとね、買ってきました。で、いただきます。ほっくりしてるところとね、ねっとりしてるところと半々あるような感じで、ホクホクだけでもコフキーモみたいになってるのもね、あれですし、あんまりペチャッとしてるのもね、なんでこのちょっとホクッとしてるところとこのねっとりしてるところが、ね、両方バランスよくある感じがすごく美味しいで、ちょっと甘みがあってね、甘くて美味しい。ちょうどよく炊けてる。ではじゃあ今日ほんとこれしかないんでね、あとホッケもう一回食べようかな。あー、このホッケのこの骨の周りのパリパリも美味しいですよね。これピラパリパリパリがこうピロッとこうね、綺麗に剥がれればねいいんですけど、難しいですよね、綺麗に剥がすの。美味しい。あ、この感じね。このパリパリがまた美味しいですよね。ちょっと手振って、まあどうせまた身ほぐすのに手でほぐすんで、よいしょ。ちょっとお醤油がこぼれてきちゃう。で、またちょっと手拭いといて、大根おろし、お醤油ね。大根の水分で本当にお醤油薄くなっちゃうんでね、ちょっと多めにかけてますよ。これちょっとお皿こう持ってやるとお醤油こぼれちゃうんで、このまま、あ、お皿あるな、お皿にちょっとやって、よっ、おーほほほ、こんな感じですね。ホッケ、島ホッケね。よいしょ、シマホッケいただきます。お酒によく合いますよね、ホッケは。このホッケが215円ですからね、税込みで。安いですよね。まあ、半額だからですけどね。まあ、おいしい。
ごい脂乗ってる。じゃあやっぱ日本酒かな。ねぶたね、桃川さん、青森県奥入瀬町っていうところのね地酒になります。奥入瀬町っていえば十和田の方なのかな、行ったことないかもしれない。奥入瀬町、七戸とかあっちの方、ちょっと私も青森県民なんですけども、南部の方のあれちょっと分かんなくてね。では今日のね晩酌動画の方はこの辺で締めさせていただいて、あとはねまた他の方のね晩酌動画見ながらね美味しいホッケと日本酒で晩酌続きしていきたいと思います。では今日もね最後までご視聴していただきましてありがとうございました。またね動画編集頑張ってねあげますんでね、よろしくお願いします。またホッケに日本酒が合うな。